焚き火の火の粉対策で100均のアルミシート貼ってみました。さすが100均ですね。すぐ破れた。あった。リスが。うわーうわーハッピング8しかも8弱火にして落とします。クロススパイス入れます。
ただきます。うん。美味しいです。
降ってきたんやけど、結構多いと思うんですよね。粉多かった。ピザですよ。四角い。丸い。いいよな。ちなみにこの敷いてるやつは四角いバーナーパッドになります。多いか。そうそう多いか。これ。多いか。うまくいくかな。いいと思うんで。よいしょ。いいんじゃない？いいじゃない。暗いね。生地は自家製です。いや、嘘。小麦粉、スーパーの小麦粉です。いただきます。暗い。うん。うまい。具は
ピーマンのみです。今度はこいつで決めようか。グリルパンでやってます。
美味しいです。美味しい。もうクローズしました。タープを。おはようございます。寝すぎました。うわ、待って。水を、もっと、いらないっすね。これいらない。水をかよ。行きまーす。うまい。入る。よかったね。
まい。完食。